会社伝統未来代表取締役の太田智子と申します。お辞儀の科学と題しまして、お辞儀の動作について説明させていただきます。目次はご覧いただいております通りで、はじめに日本の誇るべき文化、おもてなし文化におけるお辞儀の重要性をまずお話しし、続きまして立っている状態でのお辞儀を例に、熟練者の動作解析の結果をご紹介いたします。それではお辞儀の文化に関して少しお話しいたします。お辞儀は明治政府により日本人の作法として標準化されました。その種類は会釈、普通礼、最敬礼とされており、腰を曲げる角度は会釈が15度、普通礼が30度、最敬礼が45度と定められております。次に現代のお辞儀について考えていきます。挨拶の重要性はビジネスマナー教育での中で基本中の基本であります。ビジネスマナーの訓練の第一歩がお辞儀であります。日本では多くの人々が日々挨拶や感謝、そして謝る場面でお辞儀をしています。お辞儀は場面、使い方が多種多様であり、日本人にとって重要な挨拶の動作です。お辞儀には大きく分けて立礼と座礼があります。すなわち立ったまま行うお辞儀と座ってするお辞儀です。立礼は日常で多く使われ、ビジネスシーンでも多用されているお辞儀です。一方、座礼は座りながらお辞儀であり、日本舞踊や茶道で使われることが多いお辞儀です。しかしながら最近の生活様式の変化など、日常で使われることが少なくなってきています。さて、ここで立礼の例をお示しします。この方はビジネスマナーを教えておられる先生です。敬礼 A1 回目お願いします。2回目お願いします。このようにお辞儀はいくつかのパートに分けることができます。いくつに分けると説明するときに分かりやすいでしょうか。2つ、3つ、5つ。この動画では3つに分けることとします。ものづくりで各部分を作っていくのを工程と言います。このお辞儀は3工程で構成されているということになります。まずは第1工程です。すっと立って相手を見て腰から曲げていく、そして止めるまでの工程です。次に第2工程です。第2工程は腰を曲げた体勢をキープしている工程です。最後に第3工程です。第3工程は腰の曲げを元に戻す工程です。そして直立体勢に戻って相手を見るところまでが一連の動きになります。このようにお辞儀は3つの工程に分かれて覚えておくと、私たちもお辞儀をやりやすいですし、説明もしやすくなります。さて、ここで腰は曲げると言いましたが、首はどうでしょうか。首は曲げていません。首は伸ばしたままです。首は曲げないの？伸ばしたまま？と疑問を持たれる方もおられると思います。そこで具体的に説明するために実験をしてみました。帽子に白い点がありました。これはマーカーと言いまして、ビデオ撮影することでこのマーカーの位置が刻一刻と記録できる方法があります。同じように頭、肩、腰、膝にもマーカーをつけて実験を行いました。3つの点の場所が分かると、どれかを起点にして2つの直線を引くことができます。そうすると2本の線の間の角度が分かります。この考え方を利用して頭と肩と腰で首の角度、肩と腰と膝で腰の角度を求めてみました。この動画上では
首の屈曲角をシータ1、腰の屈曲角をシータ2としました。ここに熟練者のシータ1、シータ2を示しますが、シータ1、シータ2の変化量により屈曲量、すなわち曲げている量として捉えました。先生に参回してもらったのがこの図です。横軸は時間です。縦軸は首の角度と腰の角度です。まず時間を見てみますと、お辞儀を始めてから終わるまでだいたい1秒かかっています。普段私たちが行っているお辞儀はおおよそこのくらいの長さでしょうか。次に首の角度を見ていきますと、ずっとまっすぐです。180度の値でまっすぐです。これはお辞儀の始めから終わりまで角度が同じということを意味しています。腰はというと、お辞儀がスタートしてから線が斜め下に行っています。そしてフラットになって斜め上に戻っていきます。最初と最後の値は同じです。この動きは台形をひっくり返した形になっています。それではさらに詳しく先生の3回のお辞儀のデータをそれぞれ切り取って見ていきましょう。3回のお辞儀ですので3つのグラフがあります。この3つのグラフでは横軸の時間をパーセント時間で示すことにします。縦軸は先ほど見ていただきましたグラフと同様に首の角度と腰の角度です。首の角度 θ1 は3回とも約180度を示しており、ほとんど変化がありません。一方、腰の角度 θ2 のフラットな部分は3回とも約20度の角度が保たれています。お辞儀の開始から頭が下がるまで工程1、頭が上がり始めてからお辞儀の終了工程3でのこの傾きはほぼ同じです。傾きが同じということは曲げていく速度が同じということです。いかがでしたでしょうか。ソーシャルディスタンスを保った挨拶の仕方、お辞儀です。これからはお辞儀が世界標準になる可能性があります。絶対にそうなります。詳しい資料を入手希望される方は動画のコメント欄または動画詳細欄にございますアドレスからご連絡ください。次回は綺麗なお辞儀をするためにどこを見ればいいかなどのコツをお話しします。以上、お辞儀の科学でした。ご視聴ありがとうございました。